芝居企画テコールの今日はあなたがテコリスト第2期。今日はあなたがテコリスト、略して今日テコとは、さまざまな企画とトークをお送りするゆるーいトーク番組です。この番組はハッスル FM キズナステーション 84.0MHz でお送りします。この番組はスポンサーを募集しております。宛先は info@tecall.net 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 でお待ちしております。はい、こんばんは。はい、こんばんは。今日はあなたがテコリスト136回目でございます。いや、今日ちょっと抑え気味でスタートしておりますけども、どうしたんですか。なんとですね、はい、久々のお外ロケでございます。あ、通りでなんか寒いと思ったなんで気づかなかったんだよなんで気づかなかったんだよもうね、花粉が飛び交う中、飛びまくってますね、うん、もうバンバン飛んでますよ。ズルズルコンビが今回はズルズルコンビは誰だっていう。あ、そうですね。136回目でございますけども、はいはい、はい、私芝居企画テコール作演主催、そしてこの番組のメインパーソナリティ AKR とアシスタントの斉藤優です。はい、お久しぶりでございます。お久しぶりでございます。2週ぶりぐらいになっちゃったね。あ、そんなに空きましたか。通りで久しぶりだなと、ね、で、まあ、いつも通りね、はい、AKR スタジオで撮るのもいいんですけども、ええ、今日せっかくなので、本番も落ち着いたわけじゃないですか。もうだいぶ落ち着いてきましたね。はいはい、もうやっと日常がね、はい、日常と花粉がもううごめいている昨今いかがお過ごしでしょうか。いつも通り頑張ってますよ、ね、で、久しぶりに飲み屋ロケを、いいじゃないですか、観光しようかなと、はい、ね、なんとね、まあ、今回、来てるのが、大塚でございますね。あ、かの有名なよろず劇場がある、あの有名の大塚でございますはいはいはい、はい、でね、そのよろず劇場の時に、はい、お世話になりまして、楽しい居酒屋さんというか飲み屋さんがありますね、はい、ドラム缶さんというところがね。ドラム缶さん、はい、立ち飲み屋さんなんですけども、ね、キャッシュ、でそのまま運ん、自分で買いに行くスタイルの。あ、受付まで行ってね、うん、受付まで行って、はい、でそこのご飯がまた美味しいんで。美味しかったです ね、もうこれもせずまた行くっていう、はい、でしかもこんだけ今ドラム缶さんの連発してるんですけども、はい、今現在、取材の許可は取っておりません。そうですね、もう飛び込み、飛び込みでございます、はい、これがガチでダメだった場合オール取り直しになります。何もなかったことなかったことになりますとりあえず136回目向かってみましょうか。行ってみましょうか。はい、テコール。おや、ちょっと待って。お、すごいぞこれ、ドラム大盛況ですね。大盛況ですね。我々のうん、もちろん立ち入る隙がないないね。これ入れないかな。入れないでしょちょっとちょっと行くだけ行ってみようかなすいません、あ、では閉めちゃいますよ。3名で行けます。タイミングでご連絡とかなら行きます。あ、わかりました。なるほど、じゃあそれで、はい、お名前とご連絡先を。はい、連絡作業書いてますね。はい、で、あとめっちゃ落ち着いてからでいいんですけど、よかったらうちのラジオでここ宣伝させてもらってもいいですか。いいですか。ありがとうございます。じゃあちょっと落ち着いたらまた来させていただきます。はい、こちらできます。アポ取り快諾ありがとうございます。はい、交渉は成立いたしました。交渉は成立いたしましたけども、大量にこのお客さんが入っているという状況。大盛況ですね。大盛況ですよね。考えたら今日金曜日の夜ですよ。そりゃそうですよただいまの時刻が、8時9分でございます。テコール、はい、ただいまね、はい、連絡が来ましてドラム缶に入れると。そう、面白いね。お席が空きましたじゃん。お席ないからさ、ね、一缶空きましたんでっていうさあ今からドラム缶で、そうですね、再度ドラム缶に行きましょう。買うっていう、うん、
ですね。あのドラム缶さんの、はい、ツイッターで。ツイッター、うん、はい、やってるのよ。知ってます。あ、知ってる。知ってんのかい。で今日なんかビーフシューがあるとかね。あ、そうなんですね、うん、ビーフシチュー、ね、いやもうあそこの缶全部美味しいからね。そうだね、うん、全部食べたいよね。ねえ、あ、よかったね、あの適当な店に入んなくて。でもね、このドラム缶さんの旦那さんが、はい、あのキュアノダも見に来てくださり、お、ね、ありがとうございます。夫婦で来てくださって、あ、ほうほう、で、あの差し入れに梅酒、美味しい梅酒をね、差し入れてくれたんですよ。お、うん、いや、ありがとうございます。我が家にありますよ。そうですね、誰にも飲ませるかと。私が飲むもらったのは俺だ。あ、ここだ。あ、同じドラム缶。はい、すいません、前戻りました。とりあえずじゃあ何飲みますか、斉藤さん。いや、そんなラジオ中にね、そんなお酒を飲むなんて、そんな。じゃあいいね、俺は飲むけど。今日もそういう日だから。あ、でも安いんですね。安い、全部が安いし美味しいし、ちょっと隙をついてね、オーナーともお話したいなと。できればいいですけど。できればいい。まあ、すごい忙しいから、まあ、我々金夜、夜の8時迷惑はなはだしいね、この時間帯。そうね、ね、さあ、買ってきましょうか。買ってきましょう。よいしょ。ウーロンハイ、はい、初めてのお使いです。初めての割には随分年を取っちゃった。はい、僕大事に大事に。はい、すいません、ありがとうございます。ではウーロンハイ と生ビールとうずらの味玉、あとワカサギの素揚げ。このね、このもう早速回してるんですけど大丈夫でしょうか。大丈夫です。ありがとうございます。はい、でっかいので、はい、これどうしよう、じゃあこっちで、はい、ウーロンハイが3枚、これが生ビールで750円、味玉が100円、ワカサギ100円、今1600円ですね。ちょっと待ちください、ちょっとよくお願いします。はい、はい、どうも。今ね、アキラさんは旅だったのですね。はい、若すぎでよろしくお願いします。どうしようかな、迷うな。まだ迷ってんの。いや、もう迷ってないですよ。もう今後ろで大渋滞が起きてますよ。結構怒られてるんですか。はい、まだ。はい、ここは癖になりますよね。はい、美味しそうね。今ビール。はい、私は1000円でちょうどにしようかな。お、まあ、わさぎとかはもうつまんでばいいからね。わさぎ、わかさぎ、わかさぎの仕上げ。全然違う。全然違う。はい、というわけでドラム缶に来てもはや2時間が経過しておりますね。もうそこが経ちますか。はい、8時ちょい過ぎから入らせてもらって、で、ありがたいことに、はい、やっぱり役者の集まる場所、ドラム缶、ということで、たまたま、席というかドラム缶が一緒になった、この方を紹介したいと思います。自己紹介お願いいたします。どうも、はじめまして、千葉恵里と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんか千葉さん、あれですね、まあ、僕たちももちろん、はじめましてなんですけども、はじめましてあのここであったから ね、ここであったが100年目ですよ。おー、だったら出てもらおうって無理くりでございますけども、もう来、明日から本番の舞台があるって噂が、明日19日から、そういうことですね、アウルスポットで、サゼン巻くという時代劇の舞台をやらせていただきます。役どころとかも言っちゃって大丈夫ですか。私ですか。はい、私はオイランの役を。セクシーなんだね。見たい。
これラジオだから顔が映せないのは確かにそれはもったいないんですけども、これ左膳膜っていうの、その左膳っていうのは、あの丹下左膳の左膳ですね、はい、丹下左膳さん日大医ということで、皆さんにカツラかぶって、はい、アクションもあり、笑いもあり、ね、あのオイランといえばもう所作もろもろが大変じゃないですか。いや本当大変です。衣装も大変ですし、カツラもかぶって白髪のメイクもしていやもうでもやっぱり衣装が大変ですね。私自身もオイラン初めてなので、こんな多分毎日白塗りをするみたいなのは確かにね、毎日白塗りちょっとやってみないと。今回の役の見どころとかって、なんか役の見どころとかお話の見どころとかでも全然、お話の見どころなんだろうでも役の見どころ、オイランの一応見せ場が一応踊りもありまして、やっぱオイランなりのオイラン言葉で芝居をするシーンがあるので、そこがやっぱ一番の。あれって結構イントネーションとか難しいって聞きますね。難しいです。なんとなくのイメージなんですけど、京言葉みたいになっちゃうじゃないんです。そうですね、車言葉でしたっけ、吉原なので、うん、吉原ってその地方の方言を隠すためのアリンス言葉、うん、あ、そうなんですね、はい、なので方言が出ないように作られた言葉なので、うん、それが私が地方出身なのであ、あ、地方ってやっぱり引っ張られます。私関西なので、あ、そうなんですね、ちょっと関西っぽくなっちゃうんですよ、京言葉っぽく、なんかそれをアリスにするのが難しい、微妙に、はい、黙ってるよって言われちゃうんで一応所作指導の方もいらっしゃるので、所作の方も言ってはくださる。今まででも和物はさっきね話してくださったとかだと和物は結構やられてるみたいな。そうですね、よく出演してる劇団が時代劇専門の劇団なので和物はよく出てはいるんですけど。でも今回もちろんあの盾とかもないんですか。そしたら男性陣はたくさん盾はもう見どころ、盾は見どころですけど、まあ私は出ません。あ、それはそうですよ、オイランさんはね、ちょっとオイランあそこから盾には参加できない、残念ながら姿形で立たせますからね、じゃあそのダブルキャストにもなってるので、はい、私ダブルキャストの花組、推しは花組でございます、はい、花組ですので、見たければ花組の目に来ていただけると嬉しい、はい、もうこれはあの老若男女楽しめる作品ですよね。全然楽しめます、うん、ぜひぜひ、あのこのラジオ聞いてくださってる方もあのお芝居大好きな方が何人かいらっしゃいまして、はい、時代劇だからといって堅苦しくなく、笑いもあって歌とか踊りもあって盾もあって、多分本当皆さん楽しめる作品だと思います。はい、ありがとうございますね、ぜひぜひ、2月19日から24日、月曜日祝日までアウルスポットでやっております。詳しくはお問い合わせ、企画制作の from ダブルワークスさん、FROMWORKS from ダブルワークスさんで検索してみてくださいね。ドラム缶のご縁でございますよ、うん、そしてなんかあのすみません、隣にちょっと振りたい方もいらっしゃるんでお話聞いてみていいですか。連れてきていただいた、はい、こんばんは、こんばんは、喉が、あ、やばい、あ、なんかいろんな声を持ってらっしゃるんですね、お世話になっております、あの妹が、オーナーを務めております、はい、ドロム缶大塚店の、兄でございます。兄ですね、お兄様が大塚店の兄っておかしい、すごい視線がいっぱいあるみたいなでもちゃんと練習しないと、そうということで大変お世話になっております。いや、こちらこそでございます。今日突然なんかあの参加させていただいて、はい、もうびっくりしましたけど、二度とこんなことはないです。いや、また飲んでくださいよ、そんなご縁ですからね。なんでそっと線を引かれたんだろうか二度と会う前かって言う、おし、終わった後に反省会だ何が悪かったんだろう。いやありがとうございます。いや、ありがとうございます。普段はあの声を使ったお芝居をしてましたので、声優というお仕事をさせていただいてます、はい、まあ、聞いたこと
ことない人の方が多いと思うんですけども、どっかで聞いたことあるなと思ったらそれで楽しんでいただければいいかなと。その声はあった声が、うん、いやでも普段でもこんな声じゃない、もっとなんかふざけた声とか出してふざけた声でそういうこと、普段の方がふざけた声なんです。普段芝居の時ふざけてるから、ね、いや素敵ですね、ふざけた役が多いので、僕はまず今回初めて、はい、まあね、最初席というかドラムが混んでまして、でそうですね、兄来てるから一緒にどうって言われて、で、あ、ぜひぜひってなって飲んで、びっくりしたのがソフトドリンクリッターで何杯飲んでるんだっていう、もう途中から数えてないですね、5リッターぐらいノンアルコールですね、すいません、本当もう素敵な声をいつまでも届けてほしいので長生きしてください。死なないようにしないと、死なないように体型的には健康面を気を使って、名前まだ言ってない、あ、言ってない、あ、そうです、兄しか言ってない、兄しか、じゃあ、カヌカ光明と申します、よろしくお願いします、カヌカ光明です、ありがとうございます、すいません、ありがとうございます、ちょっと、はい、気になった方は検索は大丈夫ですか、ひらがなでカヌカってやると出ると思う、ひらがなでカヌカさんでございます、光に明るいで三つ秋、はい、おお、これもう本名なんですか、これ本名です、ひらがなを感じてたんですけどひらがなにして、誰もちょっと読めないので、そうです、どどあ難しい、動物の鹿に米ぬかのぬかとか、そのぬかがなかなか読めなくて、はぁ、あ、はぁ、あ、加藤って言われて、はぁ、あ、そうじゃないんだけど、どうしますじゃあ事務所入った時にどうします、どうしましょう、どうしますどうしましょう、だから僕芸名がつくとこだったんですよ、ああ、その時その時候補があったの、あったんですよ、足利アキラっていうの、どっから来たのか分からないですよ、いや本当にどっから来たの、そう、俺と思って事務所のマネージャー、当時のマネージャーからメール来まして、こんな芸名はどうでしょう、え今だから言いますけど、はい、どういうこと、どっから来たの、どういう経緯で、もうどアキラ、まあ、アキラは明るい、僕光る明るいじゃない、そこぐらいしか被ってなくて、じゃあじゃあ漢字が読めないということなので、上のカヌカをひらがなにして、下は漢字でどうでしょうかって言って、返事がなく、逆プレゼンをしたけど返事がなく、ボイスサンプルって言って声優さんでボイスサンプルとか、その時に突然、ああカヌカさん、ひらがなでいきますっていう、あ、ほう、何のことっていきなりあ、カヌカさん、ひらがなでいきます、ゲーム、わかりましたっていう経緯でカヌカがひらがな、それまで漢字で活動してたので、事務所に入ったことをきっかけでひらがなにしたっていう、今だからもうその当時のマネージャーはちょっともう引退されたというか、辞められてしまって、もうお世話になりました、ね、でも惜しかったですね、アキラで行ってくだされば今ここで、明日はアキラだったかも、ダブル僕もアキラなんで、僕 AKR でアキラって言って今かっおかしいおかしい目の前目の前、いや分からないですよ、どっから誰がその案を出したのか一切謎なんです、めっちゃシュッとしたイケメン想像します、来たら俺みたいなでもイケメンではあるんでパイセン、あ、全然かっこいいですよね、先輩イケメンっていうより皮面なんで、かわいい、かわいい、どうでしょうね、あとでなんか飲みます、あ、ありがとうございます、いいですか、ありがとうございます、ゆうくんこの先輩ちょろいぞ、褒めちぎってやろうぜ、ね、不思議な縁で、本当ですね、ありがとうございます、本当にまさか妹さんと旦那さんも僕らの舞台見に来てくださって、はい、そうなんです、そう、これ結構感激を始めて、ありがたいです、ぜひ来週来てください、妹さん旦那さんぜひ後で全力で伝えましょう、全力で、でも伝えるためにはもう一杯ぐらい頼まなきゃダメなんじゃない、でも本当に面白い縁ですね、本当です、どうもどうもよろしくお願いいたします、力っていうのあるかもしれないですね、劇場が近いです、そうですね、そうですね、はい、やっぱ安いし、だって100円からあるおつまみなんてそうないですよ、安い、うん、そう
すべて税込みのお値段。もうだって普通に俺お腹いっぱいだもん。税込み。これ本当税込みなんですよね。しかもなかなか、まあ最近ではあるかもしれないですけど、そのペイペイとか、はい、交通系電子マネーが使えるってやっぱちょっと珍しいです。珍しいです。現金の方がやっぱ多いじゃないですか。そういうの。しかもこのキャッシュオンってのがまたあの。僕のオーナーとかとも喋れたりとかして、そうですね、それは、ね、先ほどもお客さんとねなんか会話させていただきましたけども、うん、やっぱここの常連さんで、でやっぱり来るなんか理由とかあるんですかって聞いたら楽しいっていう声をいただきました、ね、すごくありがたいですね。本当にこう身内びいきではないですけど、まあでもそういう風に、まあ、妹がああいう性格なので、まあ、ザックバランというか、ね、あまり こだわらないというか、だって僕たちに話しかけてくれるくらいだから俺たちどんなんだよでも本当にねこういうお店ってなかなかこう女性が入りづらかったりする。そうですね、そうなんです。でもここってその1階ですし、その完全禁煙で煙くないっていうのが、そう、それがでかいです。そうそう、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 しかもすごい綺麗ですよねお店。そうそう、これもここなんかもともと薬剤薬局かなんかだったみたいな、商売薬局だったり、だからトイレも結構広くて、はい、あの手すりとかついてる、あ、車椅子の方とかもそういうのでもついてれば全然車椅子の方もそのまま来れるってことですね。入れます、入れます。忙しい時はちょっと手が回らないこともあると思うんですけど、うん、あの丁寧に接客、丁寧に接客させていただきます。あの先輩声の職業の人なんだね。神々だぜ。でも本当これすごい入り口がねもう坂になってますんで段差がないんですよ。バリアフリー。そうですね、うん、本当にだそういう意味では手が回ればちゃんとあの上手に接客させていただきますんで。これがありがたいのが、はい、僕たち初対面なんだぜ。実はこんなに話させてくれた2時間ぐらい。本当っすね。ありがとうございます。一緒に飲むってそうそうないですよね。なかなかない。そう、立ち飲みのまた楽しさかもしれない。そうですね、それは魅力の一つだと思いますよ、まあね、ここは共通の芝居っていうのもありますし、はい、でもそういうのがあったとね、内気な方はね、そういうのじゃないそういるからもう僕らはあのむしろ捕まえに行く方コミュニケーションって大事ですよね。まあ、僕は飲んでないですけどね、ソフトドリンクだけなので、本当5リッターの、5リッターのラジオだから3人だけど、このでかいジョッキを見せてあげたい。あ、ただ、放送当日、京テコのツイッターの方では写真が、あのこのジョッキの大きさの写真ので、でも大きさの資格ちゃんとしとかないと、カルコさんが持つと普通のジョッキに見えちゃうよ。本当だ、そうだ、なんかちっちゃく、むしろちっちゃく見えちゃうまあでも美味しいんでしょうね。ラムネですね。ラムネです。まあ、ラムネで青い色。ガリガリ君か。でもガリガリ君さはガリガリ君がちゃんと入ってる。それ見てみたい。チャポンって。チャポン。チャポン。そのまま食べてもいい。砕いて。子供さんとしてはガリガリ君サワーだ。ガリガリ君をあげればいい。ああ、入れる前に。そしてただのサワーだけど。そう、サワー。若干サワーついてます。若干ガリガリ削って。入れないで。子供にあげるから。お父さんはただただ味のないサワーを飲む。なかなか飲みのプロの飲み方です。そうだね。あ、でもね、お子さんとかも本当にいらっしゃるので、そうですね、お父さんとあの週末はお父さんと、まあ、あの土曜日が3時からやってるので、割と早い時間からやってるんですよ。あの お子さんとお父さんが来て、ここでお父さんは飲み、お子さんは好きなものを食い飲み帰るっていう。そう、また子供が喜ぶメニューもいっぱいあるじゃないですか。タコさんウィンナーとかありましたよね。そう、めっちゃ可愛い。そう、100円。美味しい。で、あと3個もさっき我々も食べた唐揚げ系ね、美味しかったです。何番煮と、もう厚揚げが美味しかったね。厚揚げね、揚げた上にさらに揚げる、猫舌に辛いやつ。猫舌の方はお気をつけください。そう、あの真四角のサイコロ状に切ったちっちゃい厚揚げを一回揚げてるんですかね。うん、あれ美味しいですね。そう、美味しい。あれを醤油と鰹節でね、いらないで。暑いけどね、うちは揚げたてがいいんだ。そう、熱いうちにどうぞっていう。冷やし中華とかね、冷たいとうどんとか。そうですね。あ、大好きですね。うん、だもう、もううどんに使っとけばいい。ぬるぬるする。
はい、というわけでじゃあここら辺で一回、はい、あんまり長々、お引き止めしても申し訳ないので、あ、そうですね、はい、はい、じゃあ最後にはあれだね、あ、告知の方ですね、どう、じゃあちょっとあのこちらのいい声でお願いいたします。あ、いい声、いい声、いい声か分かんないですけど、はい、明日2月19日から24日まで、池袋にあるアウルスポットでやります、サゼン幕ですね、こちらぜひ見に来てください、よろしくお願いします。千葉さんでございました、ナース、あ、もう一人いなくなっちゃった、お兄さんは暑いって言って、今日はこの辺にしますか、はい、はい、それじゃあこの時間のお相手は芝居角でこれ AK アルト斉藤優斗、はい、千葉恵里と軽川美咲でした、イエーイ、ありがとうございました。はい、というわけで、はい、ドラム缶のご夫妻にですね、はい、お話を聞くことができました。いやー、よかった、はい、もうだってさっきまで大盛況でしたから、そうだね、もう時間ないんじゃないかな、金曜の夜にね、はい、ラジオ収録で入っちゃあかん、そうだね、しかも突然アポなしで入っちゃいかんなっていう、アポなしで入った申し訳なかったでございます、はい、はい、ではすいません、自己紹介をお願いいたします。はい、ドラム缶旦那をやってます田村です、よろしくお願いします、お願いします、旦那役の、はい、ドラム缶嫁の方です、よろしくお願いします、よろしくお願いいたします。もうここのね、このお店で、はい、たくさんの演技人がお芝居人がもう食って飲んでと本当に助かっております、ありがとうございます。ここに集う理由はやっぱり安さとその温かさですよね、あとうまさ、イエーイ、ありがとうございます、はい、なんかもしよろしければなんか、まあ、埼玉方面に流れるやつなんですけども、なんか宣伝になるような一言をいただければと思います。プレッシャー与えましたか今、プレッシャーすごいですね、そこそこな値段でそこそこの料理出してますんで、そこそこ来ていただけるとそこそこ助かりますんで、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。大塚さん、ドラム缶さんでした、はい、はい、ありがとうございました、ありがとうございました。